れ様です。バーナブです。今日は高円寺に来ております。今日はちょっと謎キャップ仕様で来ております。今日はねちょっと OK ベースさんに久々に行ってこようかなと思っております。実はあの寿司ニキリスの個展の時に遊びに行ってるんですけど、その時はちょっと動画撮らずに普通に楽しんでたんで、今日はちょっと動画もし撮れたら撮ってきたいですね。高円寺 OK ベース、輸入系の輸入アートトイとかのねデザイントイとかのショップでございます。高円寺駅出て、一番メインの大きい商店街の中にあるのでめっちゃ分かりやすい場所にありますね。さあというわけで帰ってきました。とあるものを購入してしまいました。こちらオビツキューピーですね。メイドインジャパンのソフビオビツキューピークリアキラですね。こちらちょっとお土産的にもマジで安って思っちゃって、2600円なんですけど、ポップアップのね展示も非常に素晴らしかったんで、なんかせっかくだから何か、お土産ないかなと思ってたら、まさかのソフビが販売してたんで、キーホルダーとか、あとキューピーのフィギュアとかも、素体フィギュアとか売ってたんですけど、ソフビがね、今回もあったんで、クリアキラソフビを購入しました。早速ね開けていきたいと思います。遊ぶソフビっていう感じですね。さあ来ました。いや綺麗、めちゃめちゃ綺麗ですね。これは、オビツ製作所さんが出しているオリジナルブランド、オビツキューピーですね。キューピーちゃんのねオビツ製作所
仕様のものとなっております。キューピーちゃんですね。もう言わずと知れた、ね、世界的キャラクターなんですけど、この羽の生えたキューピーちゃんですね。あ、いや結構クオリティも高いですよこれ。めちゃめちゃ可愛いし、こんな感じでね、首が動かせるので、ちょっとね表情を変えてあげてもいいですね。いやーめちゃめちゃいい。青のクリアのね、クリアカラーの青と迷ったんですけど、やっぱりこの目とかすごいねいい感じで可愛いなと思って、こちらを選びました。いやーいいですね。ピンクとかでも良かったかもしれないですけど、まあでもやっぱこのねクリアラメが、もうラメがね本当に今いろんな色にすごい綺麗に輝いてて、これがねちょっと動画では伝わりにくいっていうのがあるんですけど、結構レインボーカラーの発色ですね。いろんな色のラメが入ってるような感じになってます。まあ、結構ファンシーではあるんですけど、このカラーだとねかなりファンタジーに近い感じのキューピーちゃんかなと思います。さあ、というわけで今回は高円寺 OK ベースで開催中のオビッツポップアップに行ってまいりました。やっぱり OK ベースさんのねこう目の付けどころが結構ねいいんですよね。今回もね本当に昭和レトロ系な感じで、館内もねそのギャラリーのスペースもずっと昭和のアイドルソングがずっと流れててね、結構世界観もバッチリ出てて、で展示やってない時はねカフェ的な楽しみ方もできるのでね、ぜひゆっくり楽しんでみてはいかがでしょう。 OK ベースさんはね一応平日が11時から18時で、休日は12時から19時っていう感じで、時間がちょっと、夜がねシビアなんですけども、まあ、行ける方はぜひ行ってみてください。平日はねちょっと仕事終わりだと間に合わないかなっていう方も、土日とかね休日は7時までやってるんで、ね、お休みの人がぜひ行ってみてください。 OK ベースさんをね プレオープンの時に取材させていただいた Vlog も、載ってますので、そちらも貼っておくんでぜひ見てみてください。デザイントイとかねアートトイとか海外のものとか多いんで、ぜひ気になる方はチェックしてみてください。はい、というわけで今回もご視聴ありがとうございました。もうキューピーちゃんとは思えないこの幻想的な感じなんですけど、今回はちょっとオビッツキューピーの紹介でございました。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。さよなら。